毎度どうもです。今回が私の動画初めてという方、これからよろしくお願いいたします。お疲れ様。万博記念公園でひまわりフェスタが行われてて、26品種およそ1万2000本のひまわり畑が広がってるんですけど、最初の方に咲いたひまわり、神戸を垂れたようにくてーってなってます。角丸枝野を率いる立民の議員の皆さんってカタカナ苦手？外国人の皆さんってカタカナ嫌うみたいやけど、レイディー、2021年8月1日立憲のイベルメワクチンに総ツッコミ、新しいワクワクさん。記事によりますと、立憲の公式ホームページに記されたイベルメワクチンが1日トレンドワードとして急上昇した。これは立憲の活動などを伝えるニュースのページで、感染はまだピークではない、原口議員の質問に西村大臣が答弁として伝えられたもの。原口が経済再生担当大臣の西村康稔氏に対して質問した内容を記した中にイベルメワクチンという表記があった。これにネットでは、イベルメワクチンとは一体新しいワクワクさんですか、ワクワクさんと薬の区別がついていない疑問と、やや意地悪なツッコミがあふれた。立憲のツイッターに掲載された動画では、原口はイベルメクチンと発言しており、シンプルな誤植と見られる。原口議員の発言、私たちはイベルメワクチンをはじめ国民に届けたいを、私たちはイベルメクチンをはじめ国民に届けたいに訂正とし修正している。ただ公式ツイッターでは午後2時の時点でもイベルメワクチン表記が残っている。イベルメクチンってのは抗寄生虫病薬で、一部でコロコロリンのウイルスに対して効果があると報告されており、日本でも一定の条件下で使用は認められている。一方で臨床試験が不十分という意見もあり、積極的に使用される状況には至っていない。やって、単なる書き間違いやねやろけど。で、角丸枝野を率いる立憲と玉木を率いる国民揉めてます。時事 .com ニュース、2021年8月1日千の巨協力覚書で混乱、千の巨のを取ってください。選ぶやつ YouTube 様お好きじゃないので、合意一転再調整に立憲国民。記事によりますと、立憲と国民両党の間で秋までに行われる議員選ぶやつの協力を確認する覚書をめぐり混乱が生じているやつ。両党の選対委員長が一度は合意したが、国民側の党内手続き段階で異論が噴出、再調整することになった。両党は引き続き衆院選での連携を目指すが、足並みを揃えるのは容易ではなさそうだ、やって。微笑ましいね。覚書は16日付で署名。政権を奪取することの認識を共有した上で、現職議員や公認内定者がいる小選挙区では、原則対抗馬を擁立しないことなどを確認。比例代表については、両党の支持団体である連合を念頭に、支援団体の立場を考慮し、一体的に戦いを進めると明記した。で、記事は、覚書の比例の選ぶところの話が載ってんねんけど、言葉選びをしながらお伝えすると非常にややこしくなるので、玉木率いる国民は7月末時点で全289小1000の巨区のうち1箇所しか候補者を擁立できておらず、比例票の積み上げが難しくなんねんって。党幹部は候補者がいない選挙区では比例を立憲にしないといけないのかと疑問視するやて。我々日本国民は今の菅っちのところが残念でもあそこしかないねんで、角丸枝野を率いる立憲や玉金率いる国民は赤い酸っぱいところやから、
論外やねんけど、連合って労組やねんけどね、覚書は連合の要請によるもので、両党の選対委員長が水面下で取りまとめた。しかし国民の玉金代表は29日の記者会見で、修文も含めて可能かどうかやってほしいと再調整を主張。衆院選が近づく中でのドタバタぶりに、党関係者はそもそも文章を作る必要があったのかとため息をついた。覚書を要請した連合ってのは、正式名称日本労働組合総連合会。労働組合っていうのは労働者のための組織ではなく国際組織なんですね。加盟組織が国際労働組合総連合、万国の労働者よ団結せよ言って、労働者から会費取って束にして暴れさせる組織。それぞれの企業で労働組合を作るときに、オルガナイザーというちょっとこわもての兄ちゃんとかおっさんを送り込んで、どれどれわしらが会社と交渉してあげようみたいな感じでそこを牛耳っていったり、あの悪夢の、いや現実地獄やったでーのミンスの政権、今は国民と立憲に分かれていますが、あいつらは労働組合の組織票で送り込まれた酸っぱい悪態残念な議員たちって思ったらいいね。我々日本国民のために働いてくれないことは、あの鳩山菅野田内閣で分かったでしょ。野田佳彦は安倍さんとの党首討論で消費税を 10% に上げるって約束するんやったら総理の立場なくなってもええみたいなこと抜かしやがって、消費税 10% に上げるって決めよって、野田佳彦が消費税 10% にしてんで。ずいぶん前ですが、消えた年金問題ってあったでしょ。あれは自民党のせいにされてるけど、原因を作ったのはミンスの支持母体である自治労がサボりにサボって消えた年金問題を作った。でそれをリークされて、長妻が朝モーニングショーでミスター年金って持ち上げられて暴露してただけ。教えてもらったことをさも専門家のように伝えてた。私はミスター年金っていう芸人には思ってたの。今現在の野党はオール酸っぱい悪い連中で、自民の中に悪い酸っぱいのが紛れ込んでんね。でも角丸枝野率いる立憲とかよりマシ、全然マシ。悪い酸っぱい勢力に政権取られてしまうと、中の国や恐ろしや、そうなんとかいうのあったや、なんとかの部分はね、あのようになってしまう。キュウリみたいな名前のところ、 D の部分がバーやねんけど、そういうところになってしまうねん。